おはようございます。5月16日、月曜日です。だいぶ空いてはきました。すごい、こんな感じで、ガチャめっていう感じはあるけど、普通にしてても、このぐらいしっかり見えてる。頑張ると余計、パチパチしちゃうのと、余計ガチャめ感が出ちゃうんですけど、相手は来ました。何日目？ 10 日目かな。やっぱ打ってから10日ぐらいが一番効いてくるかな。1秒持たないか